広島、床田投手、ブルペン練習で調整中。広島カープの菊池原投手チーフコーチは、ブルペンで10球弱の投球練習を終了した床田投手に関し、安心してください。履いてますよとギャグを交えつつ、調整中であることを明かしました。この練習はシート打撃登板に向けた準備の一環であると判明しました。ヤクルト、キャンプ3連敗も池山監督は冷静。ヤクルトは DNA との練習試合に敗北し、今キャンプで対外試合3連敗となったものの、池山監督は選手たちからの監督に初勝利をとの言葉を受け、今の勝ち星はいらない。シーズンの勝ち星をたくさん欲しいと、シーズンに向けての冷静な願いを語りました。DNA、相川監督、時間を大切に。DNA の相川監督は、取材の予定時間を1分遅らせる提案を行い、時間は人生で最も大事なもの。あと1分待とうと報道陣に語りかけました。結果的に1名が遅れて到着し、待ってよかったとのコメントが飛び出す一幕がありました。相川監督の鋭い読みとその優れた判断力が光りました。DNA、筒香嘉智、減量報道を否定。DNA の筒香嘉智選手は、球界 OB の金村義明氏が、筒香は18キロ減量して腹筋がシックスパックになったとラジオで発言したことについて、金村さんの18キロは嘘ですと断言しました。しかしその後、ずっとシックスパックです、とも付け加え、ファンを驚かせました。オリックス、内藤選手、イデホを目標に、オリックスの4年目の内藤選手は、球団 OB のイデホ選手を目標にしていると報道陣に伝えられ、岸田監督からは、素晴らしい選手ですから、そのレベルに近づいてくださいと激励の言葉が送られました。若き長距離砲の今後に大きな期待が寄せられています。西武、小島選手、食リポ挑戦。西武の南郷キャンプでは、昼食時に地鶏の炭火焼きが提供され、ドラフト1位の小島選手、明大は、今キャンプ2度目となる食リポに挑戦しました。ジューシーで美味しいですと初々しいコメントをした小島選手に、ファンの期待も高まっています。